そう簡単にいい収入は渡せないぞみたいな。で、総勢でね、大体ね、80組の皆さんがお越しになってましたね。説明聞いてて、だけど大体50名合格なんですよね。50人合格で、で80人受けるみたいな。でざっと見た時のね、テーブルの数も数えてきたんですけど、横に6列に縦に7列、それが2つあって、で42が2つみたいな。だから84組ね。でそのうち一人もテーブルについてないのが6席あったから、78人受けるね、今回の選挙は。78組ね。でそのうち多分何人かはもしかしたら多分受けないかもしれないから、まあ75人とか70人強ぐらいで受けるのかなっていう感じで、前回の大田区議会議員の選挙は70人受けて20人落選したんですよねっていう感じで、なのでまあ前回と同じぐらいかなみたいな感じで思われました。で大田区長はその後4時半に2時から4時半まで2時間半休憩なしで説明がありまして、でおそらく30分ぐらいの休憩をとって、もしかしたら15分ぐらいだったのかもしれないですけど、15分後ぐらいに始まったのかもしれないんですが、おそらく7時まであったと思うんですよね。でもそこからまだ2時間今日は説明があったんではないかと思われますという感じで、